あ、うるさいけどさ。ごめんなさい。先に生意気じゃなかったお前。これ、上がそのことじゃないの。なんか、あ、そうか。こんなんなんやな。嫌なやつやな、これ。ちょっと調子乗っただけでこんだけやられてな。なあって、何笑ってんお前。あ、俺か。ピースせ。ピースせ。ピースじゃ有名だろ。取った。あ、ゆっくり下ろして。ゆっくり下ろしたって。じゃあ、